あれちょっと待って。危ねえ。これ、え？ヘリ取られてない？ヘリ取られてるわ。はあ。やっぱり燃料抜いてこなかったの？燃料抜いた抜いた抜いた。ああ、じゃあ燃料入れてそのまま飛び去ってったんや。だってこれでも馬の名前、マダラっていう名前や、これ。これね、多分ね、カナカナやと思う。そうやろな。絶対カナカナや。あ、え？え？なんか、ちょっと見ない間になんかたくましくなったね。シャカちゃんにどんな言い訳するかやな。一回全車で圧かけとくか。ちょっと炙り出すわ。炙り出す？圧で。オッケー。マダラの飼い主誰？全車ミュートにしてる人もいるんかな、これ。いや、さすがに見てんじゃない。いや、でもなんか、どうなんやろ、多分かなかなかレインさんなんよ。さっき俺が喋ってた人おったやん、はいはいはい、ロルの人なんやけど、うん、あの人が乗ってた馬の模様となんか似てたんよな、あれ。っていうかあれやわ、ヘリ乗れる人なんて限られてるぞ。これちょっとカナエティセス濃厚じゃない。あーちょっとこれ馬用事入ってた。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、俺犯人分かっちゃった、犯人分かっちゃった。え、マジ？コメント来ちゃった。おい、マジかよ。ちょっと分かっちゃってるけど、もう一回圧かけとくわ。右の下の海沿い、ヘリ盗んだの誰？定期的にこれを打つことによって、あ、やばい、これ一生言われるっていう。終わってる。もう自ら返しに来るまで。かなえ、レインブレインの二択やと思うね俺。あのルートでウルカが盗んでるはずがなくて。なんかいる、なんやこれ。あ、ボロカさん。あ、ウルカか。ウルカや。いるのってない。本体1000スクラップ。たっけ、ぼったくりやな。まあレインさんがラストや、なんか初めてのラストかなんか言ってた気がすんねんな。それを鑑みるに、おそらくカナエやと思う。ヘリ乗れるからってことよね。おそらくね、ヘリ乗れるから、うん、いや結構さ、やっぱ俺も復帰してヘリ操縦したいって思わないぐらいには、うん、最初操作むずいやんあれ。そうやね、俺も怖かったもん。初心者であそこから何の残骸もなしで、うん、飛び立つなんてことは不可能やね、うん、ってことは、うん、おそらくカナカナが運転して前にレインさん乗って、はいはいはい、飛び立った説あるくね、あれかな。どう、え、本当にすいません、うちのアリケンが。え、アリケン、アリケン、アリケンなの。まあ、アリケンはちなみに多分ヘリコプター操作できるよ。湧いたかと思って、湧いたかと思う。爆発しました。高すぎ。ミニヘリ持っていきますやって、アリケンが。はい、や全部これ全部シャカさんの発言にしよう。寝たし。最強のプレッシャー持ってるからな。こんなにすやすや寝てんのに。え、てかほんまにパクったんありけんなんらしい。もうだって本人が謝ってるぐらいやからね。立てられるから裸で行ってこいって言ってんの。ちょっとちょっと困っちゃうな。
ちょっとごめんなさい、ごめんなさい。何してるんすか。いや、じゃあ、野良脇かと思ったんですよ。すみません、すみません、すみません。あれ、ここメンバー、これ、メンバーなんですか、これ。え、あの、マダラって馬は、アリケンの馬あれ、そうっすね。どこ、見つけてきた馬っすね。あれを盗んできちゃったやつなんだ。お前、あの馬も盗んできたやつなんじゃないの。あんた、手ぐしゃ悪いな。まあ、まあ、そう、あの、持って帰ろうとしたら、あの、普通に操縦ミスで死んじゃって。それでも、なんか、後ろめたさっていうか、反省しないから、あれなんじゃない。ワンチャン取り立てられても大丈夫なように裸で来たんだよね。いやいや、違います。あの、違います。本当にあの、ね、チームメンバーに土下座して、750スクラップもらって、うん、あの、今、あの、あれだよね。今、ちょっとあの、喧嘩仕掛けてて、チームで。最初グローバルチャットで聞いたとき、ちょっと返信まで間があったよね。違うんですよ。全茶の仕方が分かんなくて、全茶の仕方が分かんなくて、本当にチームチャットしか、ね、分かんなくて。VCR のラスト3回目だよね。ああ、そうですけど、わかんなくて。メンバーのナズちゃんが先に埋まってたよ。え、違う、いや、もう指が太くて、エンター多分押せなくて。ごめんなさい。トロロちゃん助けて。トロロちゃん助けて。お願い。お願い。トロロ、撃って。いや死にたくない。あ、死にたくない。うめえ。タルコフミン偏差値うますぎるやろ。うますぎるマジで。とりあえず帰ってきたらもう何でもいいねんけどな。あ、これちょっと肉。あっ、食べちゃダメだって。すごい脂肪つくぞこの馬多分。とんでもない。デブバになっちゃうぞこれ。Medusa, Ephesus, Ashalalalasis, Minerva, Ecobus, I love it when you couscous.